はい、小林先生、2回目ありがとうございました。はい。いかがでしたか？そうですね、いろんな気づきがまだ今日もあったんですけど、さっきもちょっと言ったんですけども、やっぱりリスク管理しすぎだったっていうすごく反省点があって、それに気づけてなかったっていうのもちょっとありながら驚いちゃうんですけども、なんだろう、治療を楽しむということもあれですけど、なんだろう、患者さんのやりたいことだったり、それに共感、言葉だと共感という形になりますけど、一緒になんだろう、ついていくじゃないけども、そういう寄り添っていくこともなんかできそうな感覚がちょっとあります。なのでちょっとまたまとめたいなと思うんですけど、はい。とにかく最大の今日気づきはリスク管理しすぎという。だから、なんだろう、よく三方よしっていうことがありますけども、完全に三方よしじゃないよねっていう、これはちょっと、大きな気づきでした。はい。じゃあまた明日から少しずつでも、使ってみて、はい、また来月につなげていきましょう。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。